せーの、セーバー、僕たちはシュレキーズです。一番絆が深いメンバーは誰？ストレイキッズダブルノットチャレンジ。さあ、この番組はですね、世界各地で旋風を巻き起こしているボーイズグループストレイキッズの特番第2弾となっております。本日も皆さんよろしくお願いいたします。ダブルノットジャパニーズバージョンの配信記念、ダブルノットは二重結びということなので、今回はメンバー同士の絆の結びつきを検証します。果たして最も絆の強いペアは。さあ、改めまして一人ずつ自己紹介よろしくお願いいたします。はい、こんにちは、ストレイキッズのリノパンちゃんです。リノです。かわいいちゃんです。かわいい変人です。かわいい、かわいいじゃないハンです。かわいいピリスです。これなんのスミンです。あ、成功アイエンです。あ、成功。先日のマイペースジャパニーズバージョンに続きまして、ダブルノットのジャパニーズバージョンが配信スタートということになりまして、ありがとうございます。スタートで、今回配信曲ダブルノットジャパニーズバージョンなんですが、一体どんな曲なんでしょうか。あ、이제저희의더블넛이라는곡은요신발끈두번꽉묶고어디든갈수있다는패기가담겨져있는아주화려하고멋진퍼포먼스담겨져있는곡입니다。あの歌詞の方で注目してほしいポイントありますか。더블넛자더블넛더블넛한마더블넛이라는그런되게훅에서다같이외치는부분이있는데그부분이되게기억에남고여러분들이기억해주셨으면하는가사입니다。日本語バージョンの方でレコーディングで苦労された点とかありますか。발음중에그どこでも go は되게있는데どう pronounce して발음이どうどうどう이게살짝어려워요。どこでもどう。どこでもどこどう발음이진짜이게살짝発音が難しかった。それじゃあですね、ダブルノット日本語バージョンの方を楽しみにしている皆さんにメッセージよろしくお願いします。それとマイペース이후로또이렇게더블넛을또일본어버전으로부르게되어서굉장히영광이고요뭐이게굉장히신나는곡이고되게파워풀한댄스가담겨져있는그런퍼포먼스도있으니까여러분많은많은기대부탁드립니다。さあ、ダブルノットチャレンジということなんですが、西尾さんどういう企画ですか。今回はですね、この企画二重結びにちなみましてですね、メンバー同士の絆の結びつきを見てもらう企画となっております。メンバーがですね、2人1組になってさまざまな競技に挑んでもらい、最も絆の結びつきが強いペアを決定したいと思っております。ペアはどうやって決めますか。初めにですね、ストレイチーム、キッズチームに分かれてもらってます。あ、もうすでに分かれてる。はい、4人ずつ分かれてもらってまして、各種目ごとにこの人とやりたいですという人をですね、指名してもらいます。はい、相手チームから指名してもらいます。そしてメンバー同士が自分が誰に指名するかね、注目の企画、フィーリングでペアを選ぶという。そうでございますね。はい、どうですか、企画を聞いた感想としては。저희팀워크를다시한번다질수있을것같고어뭔가아주도키도키합니다。ドキドキです。本当にしてる。はい、ドキドキ。私キュンキュン。あ、キュンキュン、キュンキュンだと話変わってきちゃう。ドキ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 。じゃあ早速ペア選びから参りたいと思います。最初の種目はリンボーダンスチャレンジ。リンボーダンス、こちらリンボーダンスチャレンジはですね、ペアになった互いの足を結んで二人三脚の状態でリンボーダンスに臨んでもらいたい。わあ、難しそうですけど。いきます。じゃあ一人です。一人だけ。相手チームの中から一人だけです。で、そのお互いフィーリングがあったペアで挑戦していただきますので、よろしいですか。さあ、それじゃあこの人と組んでみたいというお名前を書いてください。どうぞ。ああ、誰と。これ決まらなかったら割とショックですよ。本当にね。第一希望で選んだのに選ばれてないさあ、それじゃあ参りましょう。最初に指名するメンバーはこいつらだ。どうぞ見せてください。レッツゴー。あー、本当に決まる。ペアだ。あー、ペアになってんのは。ハンガー人気、ハンガー人気あるけど、ここ決まりだ。ハンさん、マンちゃんさん、ここ決まりでございます。決まり、おしまい。ハン君に振られちゃったわ。ハンさんに。차이도한이한테차이네요。현진이가요즘저를너무따라다녀가지고너무좋아요저희。아원래창빈형고르려다가창빈형이필릭스고를것같아갖고일부러
한이를 골랐는데. 아, 제가 창빈이 형보다 좀 더 건강하긴 해요. 맞아요. 좀 더 건강해서 골랐을 수도 있어요. 창빈이 좀 더 건강하긴 하죠. 네, 맞아요. 좀 건강하긴 해요. 나도 바람장 상황. 아, 뭐, 한상어 혼자 플렉시블です. 되게 유연해서 뭔가 이 게임에서 좀 더 유리하지 않을까라고. 나도 림보다 그래요. 나 차이 있어. 나도. 한상어 나제. 아, 저는 이제 저는 건강을 되게 중요시하는데 찬이 형이 저희 팀에서 제일 건강한 것 같아가지고 모든 신체적인 모든 멘탈도 그렇고 신체적인 것도 그렇고 정말 건강한 것 같아서 나로보다 아, 그래서 이제 일단 요새 린우 형이 크로스핏을 많이 하기 때문에 그래서 뭔가 아, 좀 더 약간 좀 더 몸을 잘 움직일 수 있지 않을까 싶어서 예, 나로보다 勝ちに来てますね。逆に選ばれたのをなぜ選ばれたんですか。不運ちゃん系、不運ちゃん系ポップやすみだフェリックスが。ああ、デストニー。デストニー。これは運命だと。運命。運命。どうして震えちゃったけどね。ああ。残念ですね。大丈夫です。リンボテンスラーでリヌを拒んで、ああ、じゃあアンプブラゴよ。 最初のフィーリングペア選びではハン&バンチャンペア、リノ&フィリックスペアが成立。じゃあもう一回やり直しますんで。選び直してください。これどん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 あのね、自分が残されていくとちょっとメンバーの中でギクシャクするのだけやめてくださいね。頑張って頑張って。さあ、それじゃ残りのメンバー選び直してください。フィリップお願いします。どうぞ。とここで アイエンから指名されてるのを見てスンミンがアイエンに指名を変更。ということでペア全て成立です。というわけでチャンビンとヒョンジンペア、そしてスンミンとアイエンペアでリンボーダンスに挑む。トリーキッズダブルナットチャレンジ。ペアの絆で乗り切れ、リンボーダンスチャレンジ開幕。 さあ、リンボ整いました。皆さんは足元見ていただきますとしっかりと結ばれてますので、絆を試してみたいと思います。まずはですね、高さ100センチから参りたいと思います。結構低いですよ。そこから10センチ刻み、どんどん低くなっていきますので、倒してしまう棒をポンと落としてしまったチームはアウトでございます。さあ、それじゃあ参りましょう。まずハンさん、バンちゃんさん、はい、このチームから行ってみたいと思います。 それじゃあ参りましょう。100センチのリンボーチャレンジスタート。いってますいってます。いや、ちょっと怖い。いや、俺がね、俺と一緒。あ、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 あ
그래서 그러니까 자 이따 가보자. いきなりとんでもない身体能力を見せつける2人、やはりダンスで鍛えた身体能力は半端じゃなかったのか。しかし、アウト。チャレンジ失敗。ありえない姿勢を保ち見事クリアするかと思われましたが、バールに触れてしまいあえなく失敗です。さあ続いてまいりましょう。続いてはリノさんとフィリックスさん。続いてのチャレンジはリノ&フィリックスペア。100センチ忍法チャレンジスタート。いきなり大きく足を踏み出し、これは柔軟さで乗り切る作戦か。しかし、おお、アウト。おお、アウト。チャレンジ失敗。打ち合わせしてたんやけどな。大きく足を踏み出すもバランスを崩し、あえなく転倒。それでも2人の表情は
とっても嬉しそうです。これもペアの絆の証でしょうか。これは相当難しいんだな。相当難しそう。めっちゃ難しい。計画裏目に出ましたね。さあ、それじゃあ参りましょう。続いてチャンピンさんとヒョンジンさんです。さあ、これダワダワ間違えたんだ。3組目はチャンビンとヒョンジンペアによるチャレンジです。さあ、チャンビンさんとヒョンジンさんのチャレンジスタート。これは鼻から期待できなさそうな感じですが、その結果は終了。チャレンジ失敗。難しいです。2人の足並みが揃わず、そのままバーにぶつかり失敗。しかし2人ともなぜかとっても爽やかな笑顔です。これでも一組だけいけたらもうそれで勝利になるからね。はい、さあ、それじゃあ4組目参りましょう。スンミンさんとアイエンさん、最後のチャレンジはスンミン&アイエンペア。それじゃあ参りましょう。核戦地陰謀チャレンジスタート。マトリックスのような体勢でバーに挑むアイエンであったが、おお、いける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 失敗。いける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 失敗。必死に踏ん張ろうとするアイエンでありましたが、チームワークを発揮できず撃沈です。メンバーの高い身体能力と固い絆に期待して行われたこの企画、このまま企画倒れとなってしまうのか。じゃあみんなどんどんやってって、サドンデスでいけたチームから勝ちにしようか。もう一個、俺いける。あ、大丈夫です。110にする。90とできる。90とできる。できる。100できないんだから。100。なぜか自信満々のハント、少し不安そうなバンちゃん、果たして2回目成功できるか。아그래간단해지간단해니전화기뭐야자이제또다시내려가서나기능내려가서그러면쭉빼아그래그래오오케이자이기마셔내려가오오오오오내려가오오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 見事にクリア。そしてミュージカルのラストのような美しいポーズでフィニッシュです。成功です。クリア。ハンランドバンチャンペアが固い絆で企画倒れの危機を救ってくれました。ありがとうございます。その後各ペアが2回目のチャレンジに挑んでいくが、はい、ダメ。難しいんだなこれ。難しい。だってこの運動神経抜群の彼らで無理なの。この調節が難しい。何この新しい技。おお新しい技だぞこれ。なんだこれ。楽しみだこれが。いやいやちょっと待って。フェリックス、これは完全に足が開きすぎです。ここから乗り切ることはできるのか。すごい。いけんじゃない。なんとかなんとかこれで、うん、アウト。下がって。いけそうやってくるな。技がいろいろ出てきたね。いろんな。いく。これパイマッチョがあるのか。ありがとう。はい、ちょっと簡単。そう。うわ。ああ。ちょっと一応簡単。ああ、一応簡単。何？何？何？こ
ここでヒョンジンのリアクションにご注目。普段は見せないこの表情、とっても貴重です。もうリンボーじゃないじゃん。そして結果は言わずもがな。あたー、リンボーチャレンジに失敗はしましたが、ヒョンジンの新たな魅力を発見した瞬間でした。さあ、というわけでリンボーチャレンジはハンさん、バンチャンさんチームの勝利。ストレイキッズダブルノットチャレンジ。さあ、続いての種目は風船縄跳びチャレンジ。さあ、どういったチャレンジでしょうか。はい、このチャレンジはですね、2人で1つの風船を抱えてもらいます、うん、それで抱えながら大縄跳びで何回跳べるかをチャレンジしてもらいます。はい、これ難しい。さあ、これどうでしょうか、ハンさん。はい、運動なんでよ、너무어려울것같고、네、그아는사람과아주더돈독해질수있고 킁킁할수있는그런 기회가될것같습니다。メンバーだけどこうなかなか近づくこともないから、はい、キュンキュンするのが楽しみ。本当にいい子だよ。私好きです、みんな。うわ、いいね。家族で、家族だから、家族だから。ただその家族の中から一人だけ選ぶことになるからね、今。ああ、そう、僕の中から選んでもらわない、一人を。さあ、それじゃあこちらもペアを決めたいと思います、はい、あなたが選んだペアを教えてください、はい、お願いします。どうぞ、行きましょう。なんでどこ当てる。おフェリックスチャンミン、フェリックスチャンミン君、ヤマブロ当てます。イエーイ、フェリックスチャンミンさん、これ成功。おー、当っております。じゃあここはオッケーだ。これは なんで。おー、저는원래사실은원래승민이었는데요。근데승민이찾아보니까아근데또창민이형눈맞춰졌어요。그래서뭐뭐지그래서한번해볼까싶어서설마나를고르겠냐라고생각을했는데그래서바꿨어요일부러근데결과로저를뽑혔네요그래서어정말이러이러왔단다네この数秒の間に。아実はチャンビンとフェリックスはルーメイトです。아ルーメイトなんだ。これはじゃあ確実に息が合ってるからね。これ4ボイが어렸을때태권도를했어가지고아마아마주동기를잘하지않을까생각했어요。バネがあるから。最初に決まったのはチャンビン&フィリックスペア。さあ、それじゃあセカンドチャレンジ参りましょう。あなたが指名するペアを教えてください。フリップどうぞ。せーの、はいはい。あっ、ああ、おい、あった。アイエンさんとハンさん、いやー、ありました。4号来た。あった。ヤスミさんとヨンジさんもあった。なぜ選ばれましたか。風船を만들어드리고저랑잘껴갖고있을것같아서맞습니다。고맙습니다。そっか、しっかり組めそうな感じがしたんですね。제가앉는거잘하거든요。ホンジン형、ハグ를좋아합니다。ハグが得意なんだ。ハグ好きです。I love ハグ。I love ハグ。I love ハグ。ハイエンさんはなぜハンさんを選びましたか。ハン형이좀그약간몸이좀빨라요。그래서풍선은뭐못찍혀도그래도줄넘기는좀잘하지않을까싶어서한영을뽑았습니다。아そっちにかけてみた。なるほど。逆にどうですか、なぜ。でも私できないよ。運命を信じてます。運命を信じてます。そしてスンミン&ヒョンジンペア、ハン&アイエンペアが成立。これで全員あったってことね。はいはい、さんリヌさん、リヌさん、リナギさんと、ああそっか、僕と一緒に、あってね、もう書いてないの、ほんならもうこの二人でやることになるけど、もうあの残されたもの同士のフィーリングペアで、好きじゃないです、好きじゃないです、好きじゃないです、無理、まあでもね、あのこっから力を合わせていけば、あそうですね、勝ちはありますので、はいはい、これから、はい、リヌさんは大丈夫ですね、あ大丈夫です、うん、頑張ります、頑張ります。残されたリノとバンちゃんでペアを結成。さあ、続いて風船縄跳びチャレンジに参りましょう。西尾さんと私糸田で縄を回しますので、2人はこの板付きの状態から風船を抱えて
何回飛べるかに挑戦していただきたいと思います、はい、準備よろしいですか。はい、はいはい、さあそれじゃあまずはチャンピオンさんとフェニックスさんの挑戦でございます。レディーゴー。2人で息を合わせ挑むも風船が2人の元を離れてしまい記録は3回。さあ2チーム目はハッさんとアイエンさん。できる。 OK。 はい OK ですね。これ簡単ですよ。これ簡単ですよ。またしても自信満々のハンですが果たして結果は。それではハン&アイエンペアのチャレンジです。レディーゴー。誰が引っかかったのじゃ。今のは0ポイント。0回か。リプレイで確認してみるとハンの足元にがっつりロープが当たっておりました。ジェローだ。ジェロー。さあ続いてはスンミンさんとヒョンジさん。 OK。 実は風船が苦手なヒョンジンちょっとビビり気味です。ビビりながら縄跳びを飛ぶことはできるのか。ヒョンジンとスンミンのチャレンジです。いくよ。レディーゴー。スンミンさんの勝利。スンミンさんの勝利。スンミンの足元に縄が引っかかってしまい失敗。記録は0回です。あ、やめた。さあ最後はできない。リノさんとバンちゃんさん。あ、ちょっと待ってください。いいよいいよ。いや、ずっと同じ。もっとグッと近くに。めっちゃこうなってんねん。割れるの。好きじゃないです。好きじゃない。好きじゃないから。好きじゃないです。何も起こらない。ヒョンジンよりも風船が苦手なリノ。チャレンジ前から戦意喪失しております。そんなリノとペアを組んだのはバンちゃん。リノ&バンちゃんペアのチャレンジです。はい、今寝ます。じゃあ OK。 それじゃあ参ります。レディーゴー。あー、1回。リノの腰が完全に引けてしまい記録は1回。結構難しいな。1回目の挑戦はまさかのロースコア。このままでは終われないメンバーたち。というわけで皆さんがひどすぎるんでもう一回やります。もうちょい飛べるとね思いましたから。もうちょっと飛べると。じゃあチャンビンさんのチームから泣きのもう一回チャレンジ。チャンビン&フィリックスペア。よきまなじゃあ10回ね。目標は10回で。10回。頑張る。 OK。 それでは参ります。レディーゴー。ください。2人のとっても嬉しそうなこの表情。息もぴったり合い記録は9回。9回。結構いった。すごい。安定した。 OKOK。 できる。慣れてきたね。ガンはい。 OKOKOK。 多分ねもうちょいで、ね、OK。 この辺だと思う。はい。泣きのもう一回チャレンジ。続いてはハン&アイエンペア。レディーゴー。何したんのんなもう。じゃあもう1回目からできなさそうなんですよ。1回目
目から体勢が崩れてしまい、記録は2回。もう1回目からできなさそうだもん。2回風船が苦手ヒョンジン、今度こそリベンジすることができるのか。ヒョンジン&スンミンペア、泣きのもう一回チャレンジです。レディーゴだ。7回目でちょっと引っかかっちゃったからな。でもやっぱり風船の恐怖を乗り越え、スンミンと協力し、見事8回成功させることができました。最後ここで9回以上飛んで10回いったら勝ちです。 OKOK できるできる、絶対終わるわ。二人の絆で奇跡を起こせ、リノ&バンちゃんペア。はい、リノさん参ります。そしてまさかの0回おい、もう危ない危ない、練習いける、練習本当にいけるね。練習これで本当のラスト、泣きのもう一回チャレンジスタートです。腰が完全に引けながらも必死にジャンプ。バンちゃんにマイクが直撃するも9回の好記録。というわけでチャレンジ2回の結果はこちら。さあというわけで、うん、1回目と2回目の合計で、なるほど、12回飛びました。優勝はチャンピンさん、フィニックスさんチーム。風船縄跳びチャレンジを制したのはチャンビン&フィニックスペア。사실 저희 둘 다 어렸을 때 태권도를 했고 맞아요. 그리고 또 룸메이트이다 보니까 저희의 그 합동 그 협 뭐라 하죠? 협동심. 아, 협동심. 저희 그게 정말 단합력이 정말 대단했던 것 같습니다. 아, 써 써. 케미 잘 맞은 거. 룸메이트 다시. 태권도에 있다 그래요. 알았어요. 타이밍 맞다네. 역한다です. 자, 다음에 優勝 おめでとうございます. 네, 이제 풍선과 친해질 수 있는 계기였던 것 같아서 굉장히 좋고요. 풍선도 나가려고 내 기회 기까지가 됐네. 앞으로도 풍선과 친해지기 위해 열심히 노력하겠습니다. 감사합니다. 마지막으로 멤버からの お知らせです. 僕たち Stray Kids の Double Japanese Version가 配信 開始していますので チェックしてください. そして3月18日にベストアルバム Skies2020 をリリースして、僕たち Stray Kids を日本デビューします。さらに3月21日と22日には初めての大阪でのライブも決定しています。ぜひ遊びに来てください。以上、それでは Stray Kids でした。この後放送終了後にいきなり赤ちゃんルームを公開します。マイペースを保ちながらメンバーは赤ちゃんを笑顔であやすことができるのか。赤ちゃんを相手に母性、いや父性を爆発させるメンバーの姿は必見です。ぜひご覧ください。そして最後に ABEMA TV 初放送、
ダブルノットのライブ映像をご覧ください。